の確かな一撃、そして俺を倒すためにここまで高めたその熱さ、答えねばなるまい。これほどまでに試練が高ぶるとは。この圧力、我々まで押しつぶされてしまいます。構わぬ。何がどうなろうと勝てばいい。避けることも止めることもかなわぬ絶対的な力で確実に仕留めるのだ。やれ試練、孫悟空を倒せ。これで終わりだ。